自分にとって高級だなと思うものや、豊かになるもの、そして好きなブランドのものを購入して金運をアップさせましょう。さあ、みんなで開運するよ。願いが叶っていくのりこチャンネル始まります。さて、9月22日は最強金運日の虎の日がやってきます。この日のお誕生日の皆様、9月のお誕生日の皆様、おめでとうございます。楽しくお過ごしください。さて、虎の日は金運アップするエネルギーがとっても強くて、この日に欲しいものを買ってもお金が戻ってくるとされているんですね。で、この日はお金にまつわることをすると金運がとっても上がりますけど、この22日からの1週間は金運覚醒の開運日が続きます。この日は金運覚醒ウィークの1日目ですからね。楽しんでいきましょう。そして、この22日はクレジットカードを作るのにもとってもいい日になるんですね。でも、ちょっと注意してほしいのが、お金のトラブルも起こりやすいので、欲しいものにお金を出すことを意識して過ごしてください。ということで、今回はそんな金運覚醒の開運日1日目の虎の日にやったらいい開運アクションを6つお伝えしますけれども、最初の3つはこの日にやったらいい定番の開運アクションで、後半はこの日にやるといいことをお伝えしたいと思います。まず、この日にやったらいい定番の開運アクション、1つ目は開運フード。最初に金運アップフードは玉ねぎ。玉ねぎは黄金色に輝いているので金運アップの象徴です。それに形も丸くてね、剥くと白い色をしているものも金を運んでくれるんです。特に玉ねぎは炒めるとさらに金運のパワーが強くなります。そして、金運アップフードはほうれん草。ほうれん草はやる気やモチベーションをアップさせてくれるので、行動的になることができます。行動を起こせば強運もチャンスも自ら手にしてあげていくことができますからね。そして、ラブンアップフードは黒豆。おせちでも食べられるほど黒豆は縁起のいい食材なんです。黒豆の丸い形は人とのご縁をつなげてくれるので、新しい出会いやいいご縁を運んでくれます。またね、甘くして食べることで幸福感を満たしてくれて、穏やかな関係を育んでくれるので、スイーツとしてね、気になるお相手やパートナーと一緒に召し上がってみてください。そして、2つ目の開運アクションは、開運日には欠かせない定番の金運アップ掃除。で、この日は冷蔵庫を掃除すると金運アップです。で、冷蔵庫の中身は直接ね、お財布と関係していると言われているので、冷蔵庫がきれいに掃除されていると金運がどんどん上がってきます。で、冷蔵庫の掃除で重要なのは、余計なものは処分をしてすっきりさせておくこと。賞味期限切れの食材や調味料、しなびて使わないままの野菜は思い切って処分することをおすすめします。で、他にもお惣菜についてくる小袋のソースや醤油も、ただ取ってあるのであれば、それも一緒に処分をしましょう。いらないものを処分するだけでも中身が見渡せるので、一目で何を買ったらいいのかが分かりやすくなって、同じものを買ってしまったりすることが防げるんです。同じものを買わなくなることで無駄遣いも減るし、冷蔵庫が綺麗だと家でお料理したいって気持ちが湧いてきて、楽しんでお料理することができます。またね、いらないものを処分したら、冷蔵庫の中をきれいに水拭きをして、きれいにすっきりとした冷蔵庫には新しい運気も入ってきますから、金も一気に上がっていきます。そして、この日にやったらいい定番の開運アクションは神社参拝。今年は寅年なので、毘沙門天様が祀られている神社、または自分の行きたい神社、お寺に参拝するといい日です。また自分の行って落ち着く神社や気分が前向きになるお寺なんかも自分に合っている場所なので、ポジティブなエネルギーとともに運気も上がっていきます。他にも氏神様や産砂様に参拝するのもとってもいいです。自分の行ってみたい神社やお寺はその神様に呼ばれているので、お願い事とともに感謝の気持ちも伝えてください。またこの日の金運のパワーはものすごく強いですし、金運覚醒の期間なので、金運が上がる神社に行ってお金の宣言をしてみてください。
そしてこの日のようにエネルギーが高い日に神社仏閣に行くというのは、その場所に行くだけでも運気が変わっていったりね、いいエネルギーを浴びることができるんです。で、神様のパワーをもらって自分の運を上げていくので、お金が欲しいですというお願いではなくって、〇〇のためのお金が手に入るように私はこういうことをしますと自分の誓いの宣言を伝えていきましょうね。自分の意識は変わるし、神様は必ずチャンスや行動する勇気を与えてくれます。雨の日やね、行きたいけど参拝できない時は、私のサブチャンネルで遠隔参拝ができるので、そちらで好きな神社を遠隔参拝してくださいね。そしてこの日にやるといい4つ目の開運アクションは、自分にとって高級なもの、豊かになれるもの、好きなブランドを購入する。もちろん欲しいものがあったらです。無理に購入することはありません。でね、この日はリッチなことをすることで機運が上昇していく日なので、自分にとって高級だなと思うものや豊かになるもの、そして好きなブランドのものを購入して機運をアップさせましょう。この時に大切なのは、本当に自分がいいなとか欲しいなと思うものを買うこと。高価じゃなくてもね、自分が高級だなとか、ちょっとランクが上だなとか、自分にとっていいなってリッチだなって思うものなら何でも OK です。心が豊かになったり満たされたりするものでもいいですね。そして好きなブランドの小物でもいいし、ハンカチ1枚でもいいので購入することで、ワクワクする感じを楽しんでみてください。何よりもワクワクして楽しくなるようなことや、リッチな気分になることが大事な日ですからね。そしてこの日にやるといい5つ目の開運アクションは、自分磨きをする。この日は自分を磨くことで運気が上がります。自分磨きをするときに憧れの人を真似するのもいいです。ヘアケアを丁寧にしたり、マッサージをしてもいいし、ネイルも憧れの人の真似をしてもいいですね。美容室に行って憧れの人の髪型を真似してみるのも楽しいですから。いつもよりもゆっくりとお風呂に入って汗を流して、体の中から自分を磨くのも気持ちがいいものです。また見た目だけではなく、憧れの人の内面に惹かれているという場合でも、その人の喋り方や行動、尊敬する生き方を真似して自分の内面を磨くでもいいんです。内面を磨くのに本を読むとか瞑想をするとかでも OK。 自分磨きは自分を大切にする時間なので、まずはその時間を持つことが大切です。自分に磨きをかけている時って心は弾むし、波動も高くなっていますから、波動の高い状態はお金をどんどん引き寄せますからね。そしてこの日にやるといい6つ目の開運アクションは、華やかなものやキラキラするものを身につけると機運上昇です。華やかな髪飾りとかキラキラ光るアクセサリー、華やかなお洋服を着ても OK ですね。華やかなものとかキラキラしているものは、見るだけでもワクワクするし、身につけることで一気に生活がリッチに変身します。そのリッチで心地よい気持ちが満たされていくので、思考が前向きになってやる気やモチベーションにもつながります。前向きな気持ちはいい運気を運んでくれるので、やる気は自分からどんどんいい運気を吸収することができるんです。特に外出の予定はないんだけどという方でも、華やかなものやキラキラするものを見つけてみてください。身につけることでポジティブなエネルギーになって一日を楽しく過ごすことができます。またね、金運の神様は華やかなものやキラキラしたものが大好きなんですよ。その華やかさや輝きを目印に金運の神様が寄ってくるだけじゃなく、逆に邪気を寄せつけない効果もありますからね。ということで、この日は機運パワーのエネルギーが流れているので、運をいっぱい動かして運のポイントを貯めていこうね。それが運のポイントとしてどこかで豊かさが返ってきて、お金がどんどん巡ってきます。なので、自分の心地よさを意識して大事にすることも開運アクションの一つです。だから一つでもできれば OK、 できなくても充電日として OK です。楽しんでお過ごしください。それでは、虎の日にやろうと思うこと、そして予祝したいこと、お金の願いや叶えたい願い事をぜひこのコメントに書いてくださいね。書くことによって自分の意識に入ります。
波動が高いところに書いたら早く引き寄せますからね。そして嬉しいコメントもご紹介できないくらいたくさんいただいているので、体験談をお伝えしたいと思います。次は私の番って思いながら、カイアクションでなんとついに私の番が来ちゃいました。臨時収入50万円いただいて本当にびっくりだった方、今回は私の番でした。旦那さんの収入アップに私の再就職内定したり、交通機関のタイミングが良かったり、美味しいものを職場の方よりいただいた方、おすすめのカイアクションをいろいろしたところ、本日まさかの臨時収入が入ってびっくりされた方、お仕事が決まった方、コメント欄にチケットが舞い込みますようにと書き込みしたことが実現して、今日コンサートに行ってきた方、おめでとうございます。やっぱりこういうご報告は嬉しいよね。で、一つお願いがあります。体験談と予祝が分からなくなってしまっていて、予祝の時は予祝と書いてくださると大変嬉しいです。ということで、このコメントでみんなでこの波動をいただいちゃいましょう。次はみんなの番だからね。それではみんなで最高のハッピーを手に入れようね。おまけ。いつもみんなありがとうね。いつも元気を私もいただいてます。で、よくみんなのね、お子さんの誕生日を教えていただいて、いつも嬉しくなるんですけど、今日はですね、うちの子が18歳の誕生日なんですよ。この日から成人です。でね、この日は出産したことを未だに思い出します。毎年ね、陣痛が始まった時に思ったのは、もう本当にお腹切ってくれだったんですね。そしてママとなりましたけど、やっぱり親がこう思うことはただ一つです。元気で幸せなことですよね。ただこれだけなのに、お勉強ができた方がいいとか、お勉強ができた方がいいとか、とかね、いろいろできたらとか思っちゃうんですよね。でもこういう日はやっぱり生まれてきてくれたことに感謝と、母としての成長もさせてくれた感謝と、改めて元気で幸せでいてくれることだけの再確認の日でもありますね。でね、赤ちゃんの時とか3歳頃の時ってもう可愛いよねとか言われますけど、まあこんなにね大きくなっても思うことはどんな年齢になっても可愛いんですよね。きっと私はおっさんになっても可愛いとか思ってるんだろうなって思います。この話を聞いたうちの子は多分ゲ寒とか言うと思いますけどね。じゃあね。